はい、ネイベルマロン木工具です。今回はオーダーいただいているテーブルとチェアのセットの木材を、カットしていきます。まず、チェアの足部分をカットしていきます。このように全ての木材をカットして、この後ヤスリをかけて下地調整をしていきます。